乱の時代の新たなる秩序、我らの宿願は世界征服。今新たなる怪人誕生の時、目覚めよペリアール。気象戦隊ウェザースリー。モッシェ、ああ、ほら、え、あの、あなたたち、本当に正義の味方、気象戦隊ウェザースリー？んだよ。え、いや、だって、T シャツじゃないですか！ヘルメットかぶってないじゃないですか！ビールっぱらじゃないですか！いやいやいや、まあそう言わんで。なんなわけ、こいつ。ああ、やんならよ。とっととかかってこいよ。ねえ、見た目は気にしないでください。行け、ペリアル！奴らを抹殺するのだ！はい、と。そうだよ。何を細かいことを。俺はこいつらを倒しさえすればいいんだ。いねえ、いいメタルクロー。痛い。懐かしいな。あの頃はみんなガムシャラだったんだよね。パンプ様。はーい、何？次の対決いつでしたっけ？気象戦隊ウェザースリー。それはかつて神奈川県川崎市で繰り広げられたレッドの立ちが悪かった頃の物語である。世界征服を企む悪の組織、クロシャイム川崎支部。今日もまた奴らが動き出す。昨夜本部から緊急の連絡が。明日本部よりフィリップ参謀が我が支部にお越しになる。おかしい。噂は聞いておりますけど。フィリップ参謀とはそれほどに？参謀はフロシャイムの男版サッチーとして恐れられている大変気難しい方だ。川崎支部は散らかっててだらしなかったわと言われぬよう、これより大掃除を決行する。そういえばバンプ様、明日の対決は？あ、キャンセル？お前ふざけんな！てめえらが対決しろって言ってきたくせに何勝手なこと言ってんだよ！いえ、あの、すいません。はい、本当にすいません。はい、いや、参った。すごい剣幕でも、分かったって。よかったですね。あの参謀が来るのに対決なんかしてる暇ないもんね。では、作戦を決行する。1号2号は庭を掃き、下駄箱を見られてもいいように靴積みやら靴ブラシをティッシュか何かの空箱に入れて整理せよ。メダリオ、カーメンマンは風呂の掃除だ。メラミン、スポンジ、バスマジックルン、どんな手を使っても構わん。岩化という岩化を一網打尽にせよ。風呂と言いますと、もしや。そうだ、フィリップ参謀はお泊まりになる。ゲイラスよ、お前は来客用の布団を干すのだ。1時間したらちゃんと裏返すのだぞ。ラジャー、わかりました。よし、かかれ。何も。はい、フロシャイム川崎支部です。あ、どうもフィリップ参謀。はい、お待ちしております。はい、え、はい、あ、やっぱり戦ってくれだ。
本当におめえは俺を舐め腐ってんのかな。やるって言ったりやめるって言ったりやっぱりやるって言ったりよ。私の方もいろいろ都合がありまして。なんで俺がてめえらの都合に振り回されなきゃなんねんだよ。もう私だって上司に振り回されちゃって大変なんです。この子に及んで逆ギレかよ。いい加減許してあげなさいよ。バーグハンが小山からうんがふ物を食いながら気楽に言うんじゃねえ。怒られついでにもう一つお願いがあるんですが、私たちもその立場というものがありまして。なっ、お前俺に八百長しろってのか。そうじゃありませんよ。だから負けてくれって言ってるんじゃなくて、なんていうかこういい勝負だったなと言われるような。ふざけんな。ちょっと、なるべくでいいんで。帰れ。帰った方がいいわよ、パンプさん。なんだかんだ言っても協力してくれるから、この人。私も説得するし。あ、じゃあ最後にもう一つ、明日はバトルスーツの着用をぜひとも。うん、待て、この野郎。パンプ様、おかえりなさい。ごめんごめん、すぐに掃除するからね。今まさにバンプ様の携帯に電話したんですよ。え、先ほどまたフィリップ参謀から連絡がありまして、急用ができたから明日は来られないそうです。もううんざり。行くって言ったり来ないって言ったり。レッドさん、ビールありますけど。この格好で飲む気になれるかい。バトルスーツ久しぶりですね。初めて見た。いいでしょ、私だって飲みたい時があるんですから。なんだよ。かよこさんも呼んであげてください。なんでかよこも。今日はとことん飲むって決めたんだから。私っていうかそれコーラじゃないですか。天体戦士サンレッド、これは神奈川県川崎市で繰り広げられる善と悪の壮絶な、もう一度言う、壮絶な戦いの物語である。ねえねえ、バンプ様。あ、ちょっと揺らさないで、ウサコッツ。何書いてるの？これは本部に提出する、あ、ピーちゃん、大事な書類なんだから。ねえ、レッド摩擦。あ、もうわかったわかった。その代わりレッドさんが切れたらすぐ逃げるんだよ。どうしたの、おさちゃん。あ、うん、お、アリソルじゃん。いじめっ子のチンくんたちだ。チンくん学校じゃないの。今日は祝日だろ、バーカ。僕のポシェット返してよ。中には大切なものが。アニマルソルジャーたちはもともと子供を人質に取るために開発されたゆえ、子供を傷つけられないプログラムが施されているのだ。お前ら何をわいものいじめしてんだ。レッド、行くぜ。大丈夫かおめえら。うん、ありがとうレッド。ほらウサちゃんもお礼言わないと。うん、ありがとう。そしてレッド、お前何してんだ。助けてやったのに。最悪、助けてなんて言ってねえもん。もう弱い者いじめやめてよ、レッド。ぬいぐるみ型怪人の軍団アニマルソルジャー、その愛らしい姿とは裏腹に、やっちまう気だけはクロシャイムナンバーワンなのだ。してね。ああ、と言っても元を正せばかよこの金である。川崎支部の来て。バンプ様、買ってきました。ああ、ご苦労様。バイヤ君、うちでビールって言ったら発泡酒のことでしょ。